はい、こんにちは、こんばんは、おはようございます。おやすチャンネルのおやすです。今日も農作業紹介動画撮影していきたいと思います。本日は2022年7月15日になります。定植キュウリの苗を地面に植えてから今日で36日目です。はい、ということでどのような状態か見えますでしょうか。はい、これからちょっと歩きながら撮影しながら喋りながらしてみたいと思います。はい、では今日はキュウリの子づるの、栽培管理ですね、芽かき、吊る下げなどを紹介したいと思います。はい、見えてますでしょうか。キュウリの下の方はこういう状態で、はい、こういう状態になってます。キュウリのつるが見えますでしょうか。はい、これですね、これが、アップしましょう。ここですね、ここで1回ツルを上げた時に摘心してます。ポキッと折ってるわけですね、他の動画見てもらえたら分かりますけど、こういうのの先のところでポキッとやってるんです。その後本でここから芽が出てきてピント合わせます。はい、出てこれぐらいの大きさになっているということ、これを、それで伸ばします。ほんでこれが更新したということです。摘心して更新していくという、伸ばしていくと。はい、それで脇芽ですね、ここ出てますね。そしてここも出てますね、大きいのが。はい、こっちがもう下の方がね大きくて伸びてるんで、こっちを使ってもいいんですけど、まあまあ使いやすいので、こことこれを残して、ほんでこれと、これのキュウリを、キュウリじゃない芽をのけます。はい、全部のつるですけどね。はい、これのけました。はい、これ大事な作業です。これ全部残しちゃうとつるが増えすぎちゃうんで、はい、こういう状態ですね。ほんで下の方もちょっと見ますと、まあ芽が出てるんでのけて、2つなりですね、2つなりになってるんで1個のけましょう。そしてはい、ここも芽が出吹いてきてますね、1個1個。はい、地味な作業ですけど大事なやつですね。こっちが花が、咲いた後かな、咲いてしぼんでるのかな、もうこれはこれから咲くのかな、どっちかな、わかんないですね。こっちがまだ今咲いてる状態、うん、で2つなってるんでどっちか残そうということで、形がこっちがちょっと曲がってるかな。はい、これ捨てますっていう感じ。下の方まで見まして、はい、ここも2つなりでちょっとなってますね、のけて、うん、全ての節にちょっとなってますね、ずっと。これはちょっと鳴らしすぎかなという気もしますけど、なかなか適かこういうふうに間を抜いて負担を減らす作業も追いついてはないですけども、はい、ということで、これで、ここ止めてるんですけど針金で、今度これがずっとまた伸びてくるんで、伸びてどのような大きさになるかというと、ちょっと隣見てみましょう。はいはい、こんな状態ですね。これが、うん、このつるが、うーんと、どこで摘心したかっていうと、ここでしてますね、ここで、はい、ここで適任してますね。こっから1、2、3、4、5、6か7節ぐらいも伸びてるんですけども、下げたとこですね。で、多分ここら辺で止めてたんですね。けどほんで下げ伸びたんで下げてこの状態になってるんですけど、またここ、こっから下から言った1、2、3、4節ぐらいでまた適任します。ここ。ポキッと折って、はい、やるということですね。キュウリを摘心、吊る下げをしながら更新していく、摘心して摘心更新をしていくという、
そして、摘心をすると脇芽が、はい、これはさっきのやつですけど伸びてますけど、こういうのですね、ここも伸びてますね、ここ伸びてますね、ここ伸びてますね、これを残します、これをのけます、はい、これだとここをのけます、これものけます、はいはい、ここものけます、はいはい、1本残ってますね。ここはね、結構もうのける場合もあったりもするんですけど、勢いがあるんでちょっと、はい、使えますんで残しておきます、はい。ということで、これ見てもらったら分かるんですけども、ここのキュウリから、鶴の親づるですからね、親づるからここですね、1本2本3本4本を上から取って、はい、4本の子づるを伸ばしていくという風な栽培の仕方をしています、はい。ずらーっとずらーっと向こうの方までなんですけど、全部こういう風にね、摘心した後は芽が吹いてきて、ちっちゃい芽がビューンと枝のようになってしまうんですね。これをだから全部残しちゃうとダメなんで、1本にして、さっきのように1本して、これとかもここですね、一番上が使いやすいんで残します。かなり差がついて2段目が大きくなってたら、まあこう2段目の芽に交代するというか、上のここ、これを使ってこっちを捨てるっていう場合もあるんですけど、まあだいたい伸びね、ちっちゃくても待ってたら伸びていきますんで、はいはい、これものけますね。ちょっと片手だとのけにくいですけど、はい、パキッといきます、はい、こんな状態です。芽かきをしています。芽かきと、摘果とかですね、はい、こういう状態のお仕事をしております、はい。夏は、夏のキュウリはすごく成長が早くて、こちらのつるの伸びもすごく早いので、どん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 3節4節で摘心しながら更新して、キュウリをどんどん取っていきたいと思います。こう見たら綺麗、黄色いのが見えますかね、黄色いのが花が、花が見えてますかね、だいたい花がキュウリになっていくということですね、はい。細かくね、丁寧に丁寧に管理をしていけば、綺麗なキュウリがまっすぐな、はい、こういうところになってますね、はい、キュウリがなってくるわけですね。ということで、はい、今日の動画はこんな感じです。うまく説明できるかどうかちょっと分かりませんけど、毎日このような仕事をして頑張って作業しております、はい。チャンネル登録とグッドボタン、よかったらよろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。おやすチャンネルのおやすでした。バイバーイ。